あ、兄上、ただいま帰城いたしました。城代の務め感謝いたしまする。さ、佐吉、今となれば、もはや、先の三河四つの敗戦により、上杉軍は無血で三尾の国境を越え、我らの国府たるここ清須まで迫っておる。かような趣味は分かっております。して控えさせておった友軍のご図名、いかが下地を下されましたか。すでに南進させ名古屋にて防がせておるが、影勝が率いし盛況たる上杉軍の前では、手も足も出ずに明け石に水、そしてまたもや敗戦と相なれば、清須城とて明け渡すほかあるまい。さすれば身の岐阜城に立てこもり、上杉軍を迎え撃つ腹積もり。佐吉よ、いい加減にせぬか。偽りと申せど上杉の大義は、石田三成を駆逐いたすことである。我らが濃尾に留まれば戦が続くは明白。さりとて敗戦が明らかな今、機内や大阪城へ落ち延びれば、上杉軍は大義を失い進軍を止めるはず。たにあらず、天下三奪を図りし上杉、必ずや摂津大阪まで攻め上がりましょうぞ。それが誠の事柄だといたしても、石田として大敗を喫した以上は、秀頼様の上位を仰がねばならぬ。本家が上杉に対し天下三奪と断じるならば、その際は秀頼様を奉じて、謀反人上杉景勝を討伐いたせばよかろう。しかし石田と上杉の戦は終わったのだ。お、おのれ、なんと口惜しい。関ヶ原と知られる天下分け目の決戦、史実では東軍を率いし徳川家康が勝利を収め、本家の身を厚い江戸時代が始まるも、この世界戦では石田、毛利、上杉、西軍主要三家による謀略が功を奏し、東軍の敗戦にて日の本は再び乱世に突入、中央では石田が本家の実権を握り、西では毛利が西国鎮部を進め、東では東国諸大名を従えた上杉が徳川を討伐、これにて戦乱は静まるかと思いきや、前田や徳川など旧東軍の処遇をめぐり、独裁者と化した石田治部の将三成と、東国鎮部を成し遂げ真田と手を結んだ。上杉権大納言景勝は対立の道に進む。その後も様々な要因が重なり、激怒した石田三成は東国討伐の立案に入るも、数的不利にて劣勢を悟った上杉軍は、先手の予防戦争を石田軍に仕掛け、甲信東海にて敵軍の戦法を次々に大破。ついに両軍は三河岡崎塩津にて決戦に臨み、12万の大軍を合した石田三成は、7万程度の上杉景勝の攻勢を前に破れ、しまいには居城である尾張清須城を失い、敬戦を断念し大阪へ落ち延びたのであった。かくして石田三成駆逐の大義は果たされ、影勝一行は攻略せしめた終わりにとどまるも、もはや上杉の存在は本家が持つ天下の器に収まれぬほど力をつけていたのである。影勝様、石田殿は美濃に向かわず、西へと落ち延びたとのよし。邪坊主を取り逃がしちまうとは深く、向かう先は、大阪城であろう。して我らは、いかがいたすべきか。上杉が掲げした意義は果たされ、幸いにも秀頼様は先の徳川と同様、家臣同士のいさかいには関与せず、力場上位を待たねばなりませぬ。ここはいっそのこと、軍勢率いて天下の象徴大阪城へ、打ち行っちまうのはどうだい。笑いぬたわごとである、かようなことは二度と申すでない。己を捧げた主君が天下に昇る姿、見たいと願わぬ家臣がどこにおる。それとこれは、別儀であろう。物事なんて所詮は単純明快。ゲホゲホ。刑事よ、いかがいたした。具合が優れぬのか。よもや、大病ではあるまいな。はっはっは。終わりの風土がやはりわしに合わぬのか。はたまた正常で暴れすぎちまったのか。まあ少し休めば治るさ。ふむ、安静にせねばならぬぞ。身に余るありがたきお言葉。上部よ、治部が大敗を喫したとは誠か。はは、三河岡崎付近にて決戦に敗れ、終わり一刻まで失ったとのよし。な、なんと、かような惨敗、して上杉軍はいかがしておる。清須に入城いたし動いておらぬ模様。機内までは攻め上がって参らぬか。はは、上杉の大義は自分の討伐、石田軍壊滅により一応の目的は果たされ、また機内は天下にて本家のお膝元、上杉殿もそこまでの暴挙には及ばぬかと。先の関ヶ原同様、すなわち家臣のナイフにえ、甘んじて見て見ぬふりをしておったが、ありていに申せば上杉は身の程を知らず、世も不代に肩入れしたいところ、さりとて自分の傲慢にも非があろう。またかような大乱を巻き起こし、勝てば良いものを果ては惨敗と相なり、上杉軍が終わりまで攻め上がったとなれば、もはや自分に天下の政権を預けられぬ。行部よ、世は間違っておるか。はは、仰せの通りと存じ立てまつりまする。秀頼様、麗しきご尊顔を。かような言葉は無用である。さ、佐吉、無事であったか。敗軍の将がおめおめと何をいたしに参った。はは、かかる大任を仰せつかりながらも、東国の謀反を鎮めることかなわず、上杉軍の正常を許す失態も、申し訳ございませぬ。秀頼様、誠や天下の政権を担うも、大乱を起こすは為政者の器にあらず、さりとて勝敗は陛下の常なれば、自分よ、いかが上杉軍と、相対し腹積もりであったのだ。兵力差をつらつらと鑑みるに、万が一にも負けはいたさぬと踏んでおった。されど討伐を立案し、観光に移す際、信濃にて上杉軍による先制攻撃を受け、進行の道筋が破綻に追いやられ、初動の交代を覚悟の上で、上杉軍の騎兵を待つ腹積もりであった。故にわしは東国前線を家臣に任せ、事の発端たるかが前田を討伐いたし、佐渡島まで前田軍を駆逐いたすも、次々に甲信東海における敗戦の一方、主力を引き終わりに戻りし頃には、上杉軍の三河討ち入りまで許しており、同地で決戦に及ぶも軍務なしく、やはり佐々木は
天下一の武将であるが、軍事には疎くたなく、関ヶ原大将も島殿の功が大きいか。自分よ、上杉軍は謙信公以来、義父を掲げ単独でも成長。さらには徳川忠臣をも軍勢に加え、いかに兵力で劣ろうとも、今や天下一と申してよかろう。また上杉殿を支える葛西は、直江山城上兼続にて、長期の継戦をもこなせる逸材、石田軍は負けるべくして負けたのだ。さ、されど未だ勝つ秘策あり、秀頼様御自らご出陣を賜れば、弱心上杉景勝とてひれ伏すほかこれなく、石田上杉のいさかいに宝家を巻き込むと申すか、上杉殿は徳川内府にあらず、天下三奪の野心は垣間見えぬ。なんと上部までたばかられるか。敗戦した末に世の出陣を望むとは。そ、その義はそれがしの落ち度にて、火曜上杉に敗れるなど予見も及ばず、石田勢のみで討伐できうると。もはやいかなる弁明も無用である、石田自分の将三成よ、今より祭りごとの一切を罷免いたす、大阪の屋敷へこもり喫居謹慎せよ。秀頼様、な、何とぞお許しを。当分か重み問うない、下がれ。はは、承知いたしました。上部よ、いかがいたすべきか、余が出陣に及び上杉と一戦交え。だ、断じてなりませぬ。未だ上杉殿は宝剣を報じており、こたびの大戦は石田上杉のいさかいに留めるべき、じくじたる思いではあるが、終わりまで軽々と成長いたした上杉軍、今日は愚か大阪まで攻め上がるもよい。しからば、途上を命じるか。いえ、上洛や大阪途上を口実に、機内へ大軍を連れて参る恐れあり、10年前の徳川内府は、髪型が不穏と、江戸より大軍を機内へ呼び寄せ、軍事力を背景に越権の数々を行い、同じ鉄を踏んではなりませぬ。であれば、弱いかがいたせばよいのだ。この歌に上部に一計あり、さりとて秀頼様には自分を連れ出し、ご足労いただかねばなりませぬ。ふむ、さては上杉に会えと申すか。はは、場所は濃尾の国境である聖徳寺、秀頼様の王子上である織田信長公と、美濃の斎藤道三が会見いたした、ゆえ所ある寺にございますれば。して、何故自分を連れて参る。上杉の面目を立てるため、石田に席を打ってもらわねば。さりとて余が自ら出向くなど、豊臣の権威は損なわれようぞ。今は耐え忍ぶ時にございます。秀頼様は未だお若く、対して影勝は老いが回る年頃、上杉を弱体化せしめるには、代替わりの混乱を狙うべきかと。相分かった、上部の策を用いる。はは、承知いたしました。なんと、秀頼様にわざわざご足労いただき、上杉石田に御自ら上位を賜ってくださるとは。影勝様、これは喜べるものではございませぬ。宝家はもはや我らの機内入りを防ぐため、権威の低下も辞さず自ら出向くというもの。すなわち豊臣公儀は上杉を脅威とみなし。さりとて秀頼様が大阪より下向いたすは、大きな決断であったはず。この上杉影勝はこれに報いねばならぬ。はは、承知いたしました。それでは聖徳寺に参りましょう。秀頼様の麗しきご尊顔を拝すえを賜り、後人の極みに存じ立て祭りまする。御前にはべりまするは豊臣の阿孫、上杉権大納言景勝にございます。さすがは上杉殿である、抜け目なく豊臣阿孫を名乗られるか。おのれ、景勝めが。大義である、面を上げられよ。はは、ありがたき幸せにございます。対面いたすは、何年ぶりとなろうか。10年と少しになるかと、火曜も長きにわたり拝謁が叶わず、伏してお詫び申し上げまする。よいのだ、東国鎮部や、図らずも些細な相違から至ってしまった、こたびの石田治部とのいさかい、その胸中を察するに、まあ、全ては終わったことである。さて、ここに参ったは他でもない。もろもろを鑑み上杉と石田、両家に上位を自ら賜る。宝家を報じる限り両名依存あるまいな。はは、依存ございませぬ。石田殿に同じく依存ございませぬ。上杉権大納言景勝に命じる、東国鎮部の褒美として関八州を稼働いたし、同地を宝家の名のもとに収めよ。また会津や坂東を除く領地については、いずれかの時期にて豊臣が代官を使わす、その際は必ず明け渡すことを、正式決判をもって背くこと許さず。一時的とて領有を認めると、火曜仰せにございますか。しからばそれがしの終わりはいかがなりましょうや。石田治部よ、黙らぬか。これすべて秀頼様の上位であるぞ。さあ、さだち、あいすまぬ。何故わからぬ、上杉の野心を。はは、上杉景勝、承知いたしました。次に石田治部の将三成に命じる、天下の祭りごとを担う大任を任されながら、上杉にあらぬ疑いを再々に渡りかけ、無用ないさかいを起こすは不埒千万たる所領、よって石田130万石を改易処分とし、その身柄を大谷義継に預ける。な、なんと、秀頼様。わしは、ただひたすらに。両家両名、以上である。ははぁ。しからば後は上部に任せる。しかと、受けたまわりました。我ら豊臣は最大限をもって、上杉殿の面目を立てさせていただいた、故にこれにて刀を収めてくだされ。うむ、お気遣いいただきありがたき限り。されど、東国に双心垣間見えれば、その際は石田治部のようには参りませぬぞ、故にお覚悟されたし。かような野心もうとうなくとも、石田殿は上杉を滅ぼさんとなされ、我ながら気をつけねばなりませぬな。さりとてあらぬ疑いを再度かけられし際は、終わりにとどまらぬやも。はっはっは、同じく気をつけねば。石田殿、お久しゅうございます。直江殿、上杉の天下三奪は火災たるそなたの目論みであろう。この御身を読んでもまだ申されるか。立場や使える主君が互えていても、共に天下安寧を目指し、そのためには宝家を報じるが近道と誓ったではござらぬか。宝家を報じるが天下安寧の近道、直江殿は今でもかよう思われておるか。やはり上杉は捨ておけぬ。わしは命ある限り宝家を守り通す。さらばである直江殿。
影勝様、石田殿は諦めておりませぬ。ふむ、そうであろうな。わしも大谷刑部殿に釘を刺され、秀頼様とて脅威とみなされておった。何のための10年だったのだ。上杉は宝家を奉じる器に収まらぬほど、力をつけてしまったのやもしれませぬ。天下安寧のため、いかがいたせばよい。大公殿下より賜りし合図以外、関八州含めすべてを豊臣に返上いたし、我ら揃って隠居に及ぶ以外、疑念が晴れることはないかと。関東撤兵令を受け入れるべきであったか。もはや過去を振り返っても千泣きしぎ、影勝様、終わりは上方に近く、軍勢を繰り出すも容易なるち。それ以上、もうすでない、清すぎて刑事が待っておる、はよう戻ってやらねばな。はは、承知いたしました。して、この老いぼれの狸に頼みたきこととは、かくかくしかじかにございますれば、はっはっは、戦国に志を持つ者、行き着く先は皆同じというもの。徳川殿か、話した機器があると、金粒から伺っておるぞ。うむ、大事な事柄である。北条は、小田原にて腹を召し、秀吉は、天下人となり老毛の末に死に耐え、真田は、信濃高遠で先日あの世へ、残すは老いぼれたるこの狸と、上杉殿しかおりませぬな。うむ、皆言ってしまわれた。徳川殿は長生きしてくだされ。わしも上杉殿もいつかわしが待っておる。この不安定な身を残したまま、死するが本望と申されるか。ふむ、何を申されたい。この東国は上杉殿で維持され、死すれば内では諸大名、外では豊臣と内憂外患が待ち受け、かような地獄を次の世代に残すのかと、わしは率直に伺っておるのだ。たとえ一代が天下三奪の素尻を受けようとも、100年200年300年、天下の安寧をもたらせるのならば、甘んじてわしは受け入れようと思うておった。その心意気を知らぬ者に邪魔立てされ、老いぼれになり果てたがな。かような話、わしには合わぬ。今宵は疲れたゆえ、休ませていただく。直江殿、隠れて聞いておるのであろう。徳川殿でも難儀にございますな。あのように胸中を痛ませるほどに、悩まれるのであれば、わしに天下を取らせておった方が、幾分も幸せに過ごせたであろう。刑事よ、ここにおったか。神座に座り何をしておるのだ。影勝様のため、戦場で死ねぬのであれば、最後は昔を思い浸れる、清須の神座が良いと思いましてな。縁起よからぬたわけたこと申すでない。はっはっは、終わりは嫌いなれども、この地ではしは育ち、若き頃は信長の目を盗んでは、清須の神座で殿様の真似に興じており、はっはっは、刑事は昔より変わらぬな。わしにとって清須の神座は、終わりや周辺に力を断行いたす御座所、信長もまして猿も嫌いではあったが、天下を鎮めた一点においては好感を持てる、力場上杉影勝様の天下、見ること叶わず無念ではあるが、共に終わりを目指す正常で大暴れができ、清須の神座で死せるなら本望。ゲホ、ゲホ、刑事よ、いかがいたした。わしはせがれを鏡残し、影勝様による前代のご祭壇、わしを思うてのことと承知しておる、恩返しと今日大阪への道は、この天下一の歌舞伎者が切り開きましたぞ。気を掲げ天下を取っちまいなされ、今の影勝様であれば、天下を取るもまたこの上なき義に。しっかりせぬか、目を開けるのだ、刑事。影勝様、刑事は、息が絶えてしまっておる。なんと最後まであっぱれな歌舞伎者。天下を取れと、かように申し。影勝様、宿命なのやもしれませぬ。最大の義とは天下を休んじること。されど今や豊臣と上杉が並び立ち、図らずも大乱の火種を四方に残すありさま。やらねば、仙台謙信公以来、我ら上杉が掲げし義はついえましょうぞ。うむ、はいわかった。やると決めたからには、一撃のもとに京都大阪を掌中に入れ、機内を平らげ朝廷を凄いたすぞ。すなわち天下日の元上杉が休んじる。か、影勝様、護衛団と存じまする。金継ぐよ、戦支度を整えるのだ。はは、承知いたしました。もはやあまりにも肥大化した東国の言う、気を全うするには天下に向かうほかなく、またこれを果たさねばならぬ定め、ついに上杉影勝の天下取りが始まる。影勝様、こたび立案いたした策にございます。大義である、披露せよ。はは、上杉は先の戦を経て、小荷台配備の政策を進めており、またそれがしや前田殿の協力により腰病老が増え、一度の出陣にて補給を受けず約8ヶ月に及ぶ、長期戦に頼る軍勢を作り上げております。そして上洛に向けた進軍路にございますが、美濃海の関ヶ原を突破いたし、近江より瀬田の唐橋を渡り入京を成し遂げ、精神を続け摂津大阪に至る一路、これは主要な諸城の攻略をも伴うため、盤石なれども時を要する進軍、対して伊勢賀の南方から機内へ入り、大和から京都大阪を同時に攻略いたす一路、こちらは敗戦せぬ限り一度の出陣にて天下を狙うことも容易、されど諸城を残し敗を顧みぬ進軍。刑事であればたとえ危険であろうとも、順当な進軍による上洛ではなく京都大阪の同時攻略に賛同いたすであろう。はっはっは、博打好きにございますからな。はい、わかった。これよりわしは上杉軍を率い、伊勢賀を越えて機内大和へ討ち入り、京都大阪を同時に攻略せしめ、天下をこの焼酎に収めてくれる全軍出陣である。主君からの疑念たる名言、古き戦友からの偽りたる世前ごと、さらに忠臣からの義父たる遺言、ついに東国の清流はその眼を赤に染め、乱世の火種を身に宿し挙兵に及ぶ、目指すは皇家のお膝元機内の京大阪、上杉挙兵、上杉謀反、上杉討伐、様々な言葉が難波の地に轟き渡り、そして石田三成失脚により、御年19で新政を開始した豊臣秀頼は、この上杉の挙兵に頭を悩ませた、すなわち豊臣家臣の影勝を天下殿と認め、日の元の政権を任せる選択肢、または上杉を天下三奪の逆襲
臣と、豊臣上杉の闘争へと有事の位を上げるか、されど終わりにて上杉軍が突如挙兵に及び、軍勢率いての上洛ともなれば、これがいかなる行動なのか、その真意計りきれぬ秀頼、阿鼻叫喚に包まれた大阪の宝家は、即座に上杉に使者を送るも、影勝の回答は全て宝家次第、潔く天下殿と認め政権を譲らぬならば、実力で奪うという野心の現れ、もはや影勝を逆進と定めた秀頼は、上杉軍の成長を防ぐため、御自ら13万の大軍を率い伊勢見えまで出陣、日の元の天下分け目が勃発した。影勝様、豊臣軍は13万を合する12部隊、対して上杉軍は約6万と11部隊、隊列では拮抗するも兵数は半数以下、兵力差のみを鑑みれば劣勢であり、強強も超える厳しい戦になるかと、さりとて上杉軍は影勝様にそれがし、また徳川殿や真田の武将を加え盛況、打ち負けることは断じてございませぬ。ふむ、豊臣の馬印は千なり秒単か。はは、我らは先立って軍勢率いた上洛、宝家に一切報告いたすことなく及んだ行動ゆえ、豊臣不在や秀頼がいかが乗り出して参るか、この気、計りかねておりました。だが、核も大軍を率いて出陣に及ぶとは、さすがは亡き大功の着難にございますな。豊臣不在と衝突いたすは目に見えておったが、秀頼様御自らのご出陣と相なれば、上杉は宝家からの離反と全面戦争、力が天下の覇権を争う大戦である。影勝様、大功が織田を屈服せしめ、天下を休んじた際、九州に損傷を用いず、すなわち秀頼に様は不要と存じまする。はっはっは、はいわかった。されど家康とて秀頼に刀は向けず、我らが過剰な主義に落ちようとは。天下二分の大乱を家康が治めたとて、徳川が豊臣を滅ぼしていたはず、皇家を報じる不代と戸様の諸大名、これで天下の猶予が収まらぬのであれば、いずれは避けて通れぬ道にございます。そして我ら上杉の義父とは、天下性質をなせる者の刀、謙信公は自らをもって行使なされましたが、図らずも没後の越後は内流にさらされ、豊臣秀吉の刀と我らは義父を果たして参り、さりとて、ゆっつく先が皇家の器に収まれず、日の元に乱世の火種を残すのみ、ならば上杉は所存を定めねばなりませぬ。天下を治めるは豊臣秀頼か上杉影勝か、どちらがより良い安寧な日の元になるかと。惜しいかな。実際の石田義父を抑え込むか、はたまた我らが先制攻撃を信濃に仕掛けた際、自ら上杉を討伐せしめる覚悟や気概、これを主君たる秀頼が持ち合わせておれば、わしはかように千なき主義を行っておらぬ。すべては天下に安寧をもたらすためとて、初陣にて我らに挑まねばならぬとはな。哀れにも思うぞ、大功の着難よ。影勝様、豊臣軍は右翼の軒口を落とされ、果敢に捨て身の総攻撃を仕掛けるも、攻め切ること叶わず総崩れに至っておりますぞ。うむ、我ら上杉軍の勝利である、天下に轟く義父の勝ち時をあげよ。豊臣の初戦にして最大の決戦、伊勢見重の戦いは秀頼大敗で終結、対して激戦を経た上杉軍も手負いであり、影勝が率いる主力は4万程度に損耗、されど勢いに常時伊賀を無血で越え、大和方面まで一気に進軍し前線を押し上げる。豊臣軍は京大阪など主要な諸城を含む、機内の守備に当てていた8万の軍勢を動員し、秀頼側近である7人衆の一人、早見盛久に率いさせ上杉軍に挑ませるも、もはや関東では街道一の弓取り徳川家康、東海では天下一の武勇石田三成、海戦山戦の強者が率いし軍勢を次々に破り、倍の兵力などものともせぬ上杉軍が相手では、手も足も出ずにまたもや大敗を喫する。隠してわずか2ヶ月余りで、豊臣軍は動員いたした20万以上を失い、さらには山城続きの敗戦で京の都を失地、二度にわたる大敗で豊臣軍は姿勢も容易ならず、史実の大阪の陣は豊臣が決戦を避けたことで、兵力を温存し強固な牢城が叶うも、この世界戦では決戦に挑んだ末の惨敗、大規模な牢城に移行することもできず、大阪城はあっけなく落城を迎えたのである。ついに上杉軍は開戦から4ヶ月にして、破竹の勢いで京都大阪を攻略せしめ、宝家を天下人の座から没落させたのだ。翌年には豊臣が残存兵力を機内に集結させ、丘陵の奪還を図るもこれに敗れ、逆に機内全域を上杉に明け渡す結果となり、ここに至って朝廷は上杉影勝を守護者と認め、慶長17年、9月、武家の統領たる征夷大将軍に任官、関ヶ原から12年目の出来事であり、上杉は名実ともに天下人に上ったのだ。この頃、大谷義継や石田三成は、北陸方面で上杉軍を相手にしており、最後まで機内に駆けつけることができ
できず、同地で共に壮絶な討ち死にを遂げたとされる。豊臣秀頼は四国に移り復権を狙うも、送り込まれた上杉の討伐軍から逃れ、毛利の元に亡命し死をされる。しかし毛利の嫡男である秀成は暗部であり、史実で家康が病に倒れても遊びほうけ、さらに政治において不手際があったとて、江戸幕府から生まれつきの馬鹿だからと、許されてしまうほどの人物であった。時代では上杉に到底抗えぬと予見した。暗黒寺家系は毛利輝元を説き伏せ、豊臣秀頼の身柄引き渡しと、毛利が治めし大国の緩やかな解体、すなわち一門や不代家臣などを各地に立藩し、上杉の下では毛利と対等な間柄としたのだ。これにより上杉の幕府は300年の安寧をもたらすも、西国では多くの藩が九州毛利を慕っており、明治維新は毛利から遂げられることになる。されどこれは、また別のお話である。金継ぐよ、具合が優れぬと伺ったが、これは上様、わざわざご足労いただき、二人の際に上様などやめぬか、それにわしは将軍職を辞し、大御所である、定勝様の将軍職任官、火曜をめでたき時に、も、申し訳ございませぬ。ふむ、気にするでない、任官に伴う上洛にて諸大名はひれ伏し、定勝にも代わりなき忠説を誓っておる。代替わりにて毛利が各藩を糾合する動きや、佐渡島にて出家させた秀頼など、不穏なことが起きねばよいのですが、毛利の嫡男は大津家である、力ば大軍を率いる器にあらず、また秀頼の監視もう怠っておらぬ。憂慮すべき目は我らで摘み取ったではないか。はっはっは、そうでございました。20年前、天下は二つに袂を分かち、道半ばにして刑事を失うも、徳川、石田、豊臣と打ち破り続け、義父の果てが上杉による天下性質とは。はは、面白き後半生にございましたな。前田刑事が死去した10年後、天下の宰相、直江兼続、幕府の代替わりを見届け病死、その3年後、嫡男定勝に政権を移譲し、大御所として隠居していた前将軍上杉景勝、兼続の後を追うように皇居、享年67、以後、日の本は300年にわたり天下太平が続く。